どうもすいません、トーマスさん。でも、早いのも面白いね。面白かったですね。じゃあ次は、まさおちゃんの歌です。どうぞ。皆さんにとっては誰も聞いたことない曲なんだけど、今日は僕たちも今からやる曲はですね、ドランカーズの中でも新曲で、今日が初披露です。よろしくお願いします。内容はですね、ツインソウルという曲なんですけど、皆さん知ってますか、ツインソウルって。男性陣、ツインソウル、あのね、なんか細木和子とか、わかりますか、あの誰で喋ってるの。いやいや、進行会の皆さん。あ、進行会の皆さん。どうぞよろしくお願いします。すみません、アウェイなんで。あの、進行会の今、だからあのツインソウルという言葉は、あのあれ、スピリチュアル界の言葉だらしくて、あの、なんか自分と魂を分け合った人がこの世にはいるそうですよ。ほんと？皆さん、ホラーじゃないですよ、ホラーじゃ。あの、そういう相手がいるんだって。その人と出会うともうね、夢中になってね、うん、生活が崩壊するらしい。ほんと？いるんじゃないですか。あ、魅力崩しちゃった感じの人。ツインソウル、あいつ俺のツインソウルじゃねえ。あー、いいですね。で、今そんな人がいるんですか、あなたは。すぐ俺に言うやろ、それ。そんな歌を作るんだから、そんなことがあるんじゃないですか。そういうことはないんだけど。ないんだけど、そういうのちょっと耳にして。耳にした。あ、で、君の名はっていう映画が流行って、あれが運命の人なんですよ。で、まあ、そんなこんな、そういう曲で。あ、じゃあこの君の名はっていう映画に触発された歌なんですか。いや、見てないよね。なんだそれ。じゃあ、例え出さないでくださいよ。誰かが言ってたんですか。で、まあ、そういう悩み曲をじゃやらせていただきます。すいません、聴いてください。だそうです。ちょっと静かな曲なんで手拍子ないかもしれませんけど、心の中で手拍子を打ってください。できたてなんで歌詞が見えないと困る。やっていい。じゃあ次にそう。
かね。